わかるわかるですね。5分に1回は鏡見てて、今日もずっとこう髪型こう気にしてましたし、さっきも浜田さんが喋ってる時に、はいはい前髪大丈夫って言われました。そうっす。いややん別に。いやでもやっぱ何がどうなの自やっぱ見ら分の中で。れる職業なんで、はいやっぱこう常に意識してないとダメっていうのと、いまあやっぱ一本のズレで顔の大きさもだいぶ変わってくるんで、いやでも試合中も試合中もさファールとか打って、はいヘルメット取って、はい前髪こうやって直してからこうやってもう一回かぶりなんなんそれ試合中はええやんもう最悪別に普通の時はいいと思うけど。そうですね、もう直し方も慣れてくるもので、どうやっても一回でどうやって直すのこういう感じでもう1回でいけますね、もう慣れで。この流れが欲しいってこと。流れ毛並みが大事です。はい。すいません。涌井選手、渡辺選手、横浜高校の